ブエーせーの、せーの、ファイナルさん。はい、こんにちは。マーチャンネル前原です。はい、今日はこちらですね。うん、パイフェイスキャノンです。はい、こちらですね、パイフェイスシリーズの最新作ですね。パイフェイスと言ったら、うちはね、最初のこのパイフェイスでしょ、うん、そして2人でやるパイフェイスショーダウン、あと超立体的なパイフェイススカイハイトですね、うん、3つやってきましたけれども、こちらなんとキャノンです。キャノン、キャノン、面白そう。これね、日本上陸まだしばらくかかるかなと思ったらですね、うん、なんと台湾のトイザラスで発見して買ってきました、うん、じゃあ早速ですね、作って遊んでいきたいんだけれども、うん、その前に黄金の5秒間やりましょうか。じゃあいくよ。この間にチャンネル登録や高評価お願いね。せーの、チャンネル登録はここをタッチ、登録されるとグレーに変わるよ。一緒にベルマークもタッチしちゃおう。はい、登録してくれたかな、高評価もクリックしてくれたかな、うん、はい、じゃあ早速開けて遊んでいきましょう。はい、ということで中身こんな感じですね、で説明書は英語のものと中国語のものが入ってましたね。で英語のもの見てやっていきましょう。え、僕は中国語分かった。漢字がね、そうだね、はい、じゃあまずはキャノンを作るみたいな、せーの、 OKOK、 あ、こんな感じ、うん、あ、なるほど、あ、これで1とか3とか決められるんだ。そういうこと。せーの、ガチョー、 OK と合体。はい、じゃあシートここを差し込んでね、うん、僕はここに、はい、顎を乗せるとこを差し込みます。ポン、ハンドね、ハンド、結構押さえた。あとはルーレットだね。そうそうそう、ルーレットはおなじみだね、うん、OK、 はい、ということで完成しました。シン君の顔がこれ寝れてるけどね、すっぽり入るね、はい、割と大きめだね、うん、うん、どういうものかというとですね、エイシン君これ顔を置いてるところの両側にボタンがあるのね、うん、そうだね、これボタンを押してみてくれる。そうするとこの手が動くわけだ、うん、はい、持ってみて、こんな感じで、これでこのキャノンから出てくる生クリームを防ぐんだね、うん、こんな感じで、そうそうそう、でこっちの大砲の方は最初にこの尻尾のね部分を引くんだって、うん、そしたらここに生クリームを入れるでしょ、うん、で蓋閉めてボタンを押すと発射されます。これでこんな感じで、そう、それで避ければいいんだけど、結構勢いあったね、バシュンって言ったね。ねえ、ちょっと楽しみだね、うん、でこのゲームやるにあたって先行後攻があるじゃんね、うん、で最初にこれルーレット回して大きい数字を出した方が先行なんだって、うん、先行ってのはこれ打つ方ね、うん、それで一応ルールがあります、うん、はい、どういうルールかっていうと、この打った人がここで待ってる人に生クリームを当てると、うん、打った人は1ポイントもらえる、うん、でね、当たんなかった場合、うん、この辺とか当たっちゃった場合、ミスショットの場合は、うん、こちら側の人1ポイント、でこの手でね、うん、完全にブロックした場合、あ、バン、そう、完全にブロックした場合はこちら側に2ポイント。おー、2も、そう、おー、いいね。中途半端な時あっちゃう、うん、ここに半分、ここにちょっとかすって、うん、こっちに当たった場合、あ、要は半分手で半分顔の場合は、うん、両者に1ポイント、あー、すごい。で、5ポイント取った方が勝ちなんだ。5ポイント、うん、それが一応ですね、公式なルールになってますね、うん、はい。先行後攻決まったら大砲を撃つ人をこれ回すのね、うん、でこれ青とか緑とか赤とかあるのね、うん、でそれはここなの、え、この角度、角度を変えられる、こうやって、ああ、なるほど、うん、あ、それで撃ちやすくする。青だったらこっちの角度とかね、角度は決められます。緑だったら真ん中、この数字が書いてあるでしょ、うん、数字はここです、この距離、あ、距離、1,2,3 の距離があって、1だと1番近い、1だとバカーン、そう、3は1番遠い、3、ポーン、ということになりますね、うん、なんで何回やるとかじゃないです、うん、1回ずつです、うん、これ何回やるとかだと思うんです、うん、1回ずつ、1回ずつやります、うん、早速対決していこうか、はい、じゃあおなじみの生クリーム用意しましたよ。スジャータ、スジャータ、ふこれ知ってる人少ねえだろうかな。スプレーホイップってやつですね。マーチャンネルおなじみの生クリーム。これ毎回使ってるね。毎回使ってる、はい、じゃあまずは先行後攻決めましょうか、うん、どっちが先にまっすぐじゃんけんする、まさか、うん、じゃんけんぽい、よし、パパが先にます、はい、来い、大きな、大きな、3、3、3、3、3、3、2、よし、じゃあエイシン君先行か後攻か、3来い、2、あ、一緒、じゃあもう一回やろうか、せーの、ほい、ポン、3、3、よし、
やばい、頼む、3になれ。2! よし、あ、先行です。よし、そしたら次は先行なので、どういったポジションでやるかね。はい、何が出るかな。緑の1個、緑の1、緑の1、緑の3。あ、じゃあこのままだ、このままだね、全くこのままですね。じゃあ行きますよ、引いてここにクリームを投入します。行ってこい、クリーム入った。 OK、 OK、 入りました。頑張ります。行くよ、閉めるよ。で、この後の角度の調整は好きにしていいんだって、こうやって、こうなってるね。じゃあ行くよ、エイジン君はこれ避けてね、レディーゴーとかなしだからね。行くよ、行く、行くぞ、せーの、せーの、違った。あー、なんだこれ。なんだこれ、めちゃくちゃ粉々に吹き飛んだよ。今のは分散して飛んじゃったんで、お互い1ポイントってことにしましょうか。そうだね。はい、じゃあ交代です。じゃあルーレット回します。はい、何が来るかな。はい、それだね。2だ。青の2。青ってことはこっちの角度で1個近づけますね。こうだ。はい。あの、しっかり入れないといけないね。うん、思った以上に分散しちゃったからな。うん、さっきの多分少なかったんだと思いますね。よし、こうやって。うん。行くよ、いいよ。3、2、1。どうなった。うわー、すごい飛んだ。え、うわ、ほんとだ、ポンポンポン、めっちゃついた。え、で、どうだったの。あ、防げてないということは、エイシン君が1ポイントだね。僕2ポイント目。うわ、ちょっとすげー飛んだんだけど。じゃあ次は、いくぞ。1の青だ。あ、いい、1、やった。青、超近いとこじゃん。パパの恨みを。うわー、めっちゃ入ってる。では行きますよ。せーの、はい。やった、見て、ほら見て、ほら、エイジン君もバッチリつきました。ということで2対2だ、うん、2対2。ちょっと待って、目についてる。白熱したバトルになってきたね。じゃあエイジン君の番です。ゴー。さあ、1こい。緑の1。緑の1は真正面だ。真ん中の1。お願いします。うるうるうる、鉄壁の守り、鉄壁、うらうら、うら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 、うわっ。これどうなってる。ここついた。ついてない。よっしゃ、パパ顔見てみて、自分の。どうなってんの。上手。よし、じゃあ行くよ、うん、はい。1の緑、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 2の緑、緑、よっしゃ。まあいいでしょう。よし、これはちょっとね、攻防戦になってるね。うん、これで僕が完全に防ぎ切ったら僕の勝ちだよ。あ、そういうことだね。いくぞ。動いてない、動いてない。えちゃん、目開けてないからさ、全然手が動いてないんだけど、ほら。ね、見てごらん、ほら、か、で、あ、動いた。いくよ、せーの、はい、せーの、はい、お、せーの、せーの、はい、よっしゃあー、またひどいことになった。ひどいことになってる。やばい、ちょっと、いつこい、いつこい。
3の赤だね。あ、3の赤。じゃあ赤だからこっちの角度で。いやちょっと飛びすぎだよ本当これ。やばいぐらい飛んでる。鉄壁の。うわあーやばい。下に当たっちゃった。下に当たった？うん。でもパパの顔にも当たってるから。うん。ということは？1ポイントずつ。あ、ということは僕のパパも4になった。うん、4になった。次の敵はか。あ、次ってパパでしょだって。お、パパ勝つ可能性が高い。よし、じゃあ行きますよ。はい。1の緑、1の緑、1の緑。3の緑。片付けてやるぜ。このゲームに終止符を打つ。やばいやばい、めっちゃ入ってる。どうぞ。はい、おあーっと、なんと両方に当たった、ま、ということはまた1対1の同点で、じゃあ引き分けだね、これ。そうだね。壮絶な戦いだったね。すごい部屋が折れちゃった。ちょっと部屋がさ、やばいからさ、うん、先に片付けようか。はい。はい、ということで今回はですね、ハイフェイスキャノンで遊んでみましたけれども、壮絶だったね。うん。見てください、このほら、パネルが。もうクリームだらけでね、うん、すごい飛び散ってるね。うん、すごかったね。うん、面白かった。いや面白かった。この勢いはすごいね、バヒュンって、うん、まあでもね、楽しかった。楽しかったね。美味しかった。美味しかったね。夏のなんかこうパーティーとか、うん、みんなで集まるときは楽しいんじゃないかなと思います。そうだね。うん、はい、ということで今日の動画が面白かったなとか、おカメラのところにはね、生テンついてる。危なかった。レンズについてなくてよかった。レンズについてなくてよかったね。うん。ということで、今日の動画が面白かったなとか、気に入ったなと思った方は、ぜひ、いいねボタン、高評価、グッド、ライクをお願いします。そして、ぜひお友達にも教えてあげてください。そして、今回のおすすめ動画、いつものところに出てますので、ぜひチェックしてみてください。はい、このあたりが、ハイフェイスの再生リストを作っておきます。うん、はい。チャンネル登録はこのあたりからよろしくね。ということで、今回は以上でございます。バイバーイ。バイバーイ。